奥の細道松尾芭蕉月日は白帯の価格にして行き交う年もまた旅人なり船の上に生涯を浮かべ馬の口捕らえて老いを迎うる者は日々旅にして旅を住みかとす個人も多く旅にしせるあり世もいずれの年よりか 変雲の風に誘われて漂白の思い山まず海浜にさすらえ小園の秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず。 桃引きの破れをつづり、傘のを付け替えて、三里に急すぎるより、松島の月、まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに、草の友、住み変わるよぞ、ひなの家。表八区をいおりの柱に駆け置く。 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり。船の上に生涯を浮かべ、馬の口らえて老いを迎うる者は、日々旅にして旅を住みかとす。故人も多く旅にしせるあり。世もいずれの年よりか。 変雲の風に誘われて漂白の思い山まず海浜にさすらえこぞの秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり、傘のを付け替えて、三里に急すぎるより、松島の月、まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに、草の友、住み変わるよぞ、ひなの家。表八区をいおりの柱に駆け置く。 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり、船の上に生涯を浮かべ、馬の口捕らえて老いを迎うる者は、日々旅にして旅を住みかとす。故人も多く旅にしせるあり、世もいずれの年よりか。 変雲の風に誘われて漂白の思い山まず海浜にさすらえ小園秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草のとも、住み替わるよぞひなの家表八区をいよりの柱に駆け置く 奥の細道松尾芭蕉月日は白帯の価格にして行き交う年もまた旅人なり船の上に生涯を浮かべ馬の口らえて老いを向かうる者は日々旅にして旅を住みかとす個人も多く旅にしせるあり世もいずれの年よりか 天雲の風に誘われて漂白の思いやまず海浜にさすらえ小園秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草のとも、住み替わるよぞひなの家表八区をいおりの柱に駆け置く 奥の細道松尾芭蕉月日は白帯の価格にして行き交う年もまた旅人なり船の上に生涯を浮かべ馬の口捕らえて老いを向かうる者は日々旅にして旅を住みかとす個人も多く旅にしせるあり世もいずれの年よりか 天雲の風に誘われて漂白の思い山まず海浜にさすらえ小園秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の席公園とそぞろ紙のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草の友住み変わるよぞひなの家表八区をいおりの柱に駆け置く 奥の細道松尾芭蕉月日は白帯の価格にして行き交う年もまた旅人なり船の上に生涯を浮かべ馬の口らえて老いを向かうる者は日々旅にして旅を住みかとす個人も多く旅にしせるあり世もいずれの年よりか 天雲の風に誘われて漂白の思いやまず海浜にさすらえ小園秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の席公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草の友住み変わるよぞひなの家表八区をいよりの柱にかけ置く 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり、船の上に生涯を浮かべ、馬の口らえて老いを向かうる者は、日々旅にして旅を住みかとす。故人も多く旅にしせるあり、世もいずれの年よりか、 天雲の風に誘われて漂白の重い山津、海浜にさすらえ小園の秋交渉の葉屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関越えんとそぞろ神のものにつきて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草の友住み変わるよぞひなの家表八区をいおりの柱に駆け置く 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり、船の上に生涯を浮かべ、馬の口らえて老いを向かうる者は、日々旅にして旅を住みかとす。故人も多く旅にしせるあり、世もいずれの年よりか、 天雲の風に誘われて漂白の重い山津、海浜にさすらえ小園の秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関越えんとそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり傘のを付け替えて三里に急すぎるより松島の月まず心にかかりて住める方は人に譲り三風が別所に移るに草の友住み変わるよぞひなの家表八区をいよりの柱にかけ置く 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり、船の上に生涯を浮かべ、馬の口捕らえて老いを向かうる者は、日々旅にして旅を住みかとす。個人も多く旅にしせるあり、世もいずれの年よりか、 変雲の風に誘われて漂白の思い山まず海浜にさすらえ小園の秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず 桃引きの破れをつづり、傘のを付け替えて、三里に急すぎるより、松島の月、まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに、草の友、住み変わるよぞ、ひなの家。表八区をいおりの柱に駆け置く。 奥の細道、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり、船の上に生涯を浮かべ、馬の口らえて老いを迎うる者は、日々旅にして旅を住みかとす。故人も多く旅にしせるあり、世もいずれの年よりか、 変雲の風に誘われて漂白の思いやまず海浜にさすらえ小園の秋交渉の刃屋に雲の古巣をはらいてやや年も暮れ春立てる霞の空に白川の関公園とそぞろ神のものに尽きて心を狂わせ道祖神の招きにあいて取るもの手につかず。 桃引きの破れをつづり、傘のを付け替えて、三里に急すぎるより、松島の月、まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに、草の友、住み変わるよぞ、ひなの家。表八区をいおりの柱に駆け置く。